ました。マイクパラダイスロード、まあ、俺それが今週の金曜日で51歳になるんですけど、おおありがとうございます。僕がそうだ、まあ、生まれてから一度もですね、余裕な金銭的に余裕のある生活をしたことないですけど、でもその割にはまあまあね、俺は北海道から九州まで毎年行きますけど、まあ、そういう経験ができる人もそんなにいないだろうし、なおかつも九州ではもうしばらくいらないってぐらい豚骨ラーメン食ってきたし、ね、北海道行ったらもうなんかいろんな魚介類食わしてもらったりとかですね。倉敷は、倉敷はさっきあのぶっかけうどんもらいました。あとヤジオ、えヤジオ、ぶっかけうどんとヤジオ飛ばされて、まあなんか結構いい人生なんだなって思って作ったことは、マイパラダイスロード。幸せに形があるのなら誰か見せてくれよ。いつも感じることはできるけど形に残るものじゃない。しびれるような感覚もゆっくりと薄れていってしまうだろう。目に見えるものだったら宝箱の中にずっとしまっておけるのに。 My Paradise Road、 この一本道の道の途中で出会えた人たちが戻ることのないこの一本道に色や光を与えてくれる。それは数字に変わるのかい。 CD の売れた数やどれだけ人が見に来た、そんな数字で決まるのかい。確かにそれも大事さわかるけど、それは一つの目安だろう。今自分の目の前にいる人たちと音楽を分かち合うのさ。やだ、マイパラダイスロード、この一本道の道の途中で出会えた人たちが戻ることのない、今日はうどん食べた、この一本道に色や光を与えてくれる。途中で出会え
れた人たちが戻ることのないこの一本道に色や光を My Paradise Road, My Paradise Road